ます岡山浦社連レンゲと申します。このセーリング神戸は2025年度演舞晴れのちのお披露目となっております。風神、雷神、浦、この3社が手を取り晴れの国岡山となるまでのストーリーを演舞としております。皆で声を上げればどんな悪天候や逆風も晴れに変わってしまう、そんな元気や幸せを届けられる演舞をご披露します。レンゲの晴れのち、どうぞよろしくお願いします。